たこと杉浦太陽です。京都です。ホテルに着いたんでちょっと動画でも回してみようかなと思って回してみました。今日はちょっとね、お世話になってるプロデューサーさんと食事をして解散して帰ってまいりました。10時前なんでね、サクッと風呂入って寝ようかなと思ってるんですけども、午前中も家でいろいろやってきて、さあまあ京都入って食事して帰ってまいりました。とりあえず風呂入っていきたいと思います。歩いてホテルまで帰ったらお店からちょっと結構距離があって酔いが結構冷めました。缶チューハイも買ってきたんで、いっぱい飲みながら食べたいと思います。それではお付き合いください。スタート。釣りも遊びも家族の日々もタタラタラタラタタタじゃねー。はい、さっぱりしました。風呂入ってきました。氷も持ってきて成り行きで回してますが、いっぱい寝る前にやろうと思っております。今日はね、本当にちょっと美味しいご飯を久しぶりに外食しましたね。風呂上がりの保湿として最高。よし、まずはいただきましょう。お疲れさんでした。あー、うまい。いつもホテルのこのルーティン決まってるんですけど、とりあえず風呂入って氷用意して、お酒用意してカーテン閉めて加湿器入れて OK。 あとはもう歯磨いて寝るだけの状態でございます。ハイパーリラックスモードですけども、今日も充実した詰め込んだ一日になりました。今日なんかはね、京都の移動だけの日だったんで、朝から子供たち送り出して、その後にジムに行って運動してサウナ入って水風呂入って整って、で家に帰って、大体もうそれがもう、10時半11時ぐらいになるんですけど、朝から運動した後ランチどうしようかと思ってたら、もう出た瞬間ノンから着信がダーッとあって、どうしたなんやと思ったら、ココイチ買ってきてっつってココイチの辛いカレーが食べたいから買ってきてっつって、分かった。そのままもう帰りテイクアウトして、ココイチもね、夏野菜のカレーがあって、スパイシーカレーが、ノンが5辛でって言うから、そんな辛くないんかなと思って俺2辛頼んだんですよ。家帰ってノンと食べたんですけど、スパイシーカレーの煮辛ってめっちゃ辛いねんな。食べた瞬間フワーってなって、タムラで汗いっぱいかいてあるにもかかわらず、さらに汗かきながら、あっちーって言ってもカレー食べたんですけど、煮辛で辛かったら5辛も辛いよね。もっとノンは、私の中の5辛は中辛だったみたいな、みたいな。5辛っていうと10段階の5の真ん中だったイメージだったらしくて、もうチーズダーって入れて溶かしながら食べてたけど、俺も2辛で辛かったから5辛も相当辛かったよな。あれを2人で動画回してたら、それこそ喋れない食べる辻食べる太陽になったぐらいの辛さでしたね。そのカレーを食べながら、とりあえず暑くて、食べて暑くて外も暑いからどうするっつって、コアもなんかプールがもうね、そろそろ慣れさせていきたいから、プール組み立てようかって話になって、プールをちょっとね、倉庫から出したんですよ。プールもうち何種類か膨らますやつとか組み立て式のやつとかいろいろある中で、2年前から出してないインデックスの一番大きいプール出してみようかって話になって、倉庫からもう説明書がないからさ、パーツがバラバラ出てきてさ、これどうやって組み立てるみたいな。ノンと一緒に悩みながら説明書調べてもようわからん、なんか A と B とこうなんかくっつけたりとかするね、説明書が出てくるんですけど、2年前の、なんだったら3年ぐらい前から使ってるプールやから、錆びて色剥がれて、どれが A だか B だか C だかわからんパーツがドア出てきて、うわどうしようってなって、外でね組み立てたらもう暑すぎて、家の中でとりあえず骨組みだけ組んで外に出そうかって話、一回組み立てたんですけど、パズルですわ。一個一個こうちょっと3センチちっちゃかったりとか、なんかいろいろパーツがあって、プール入りたいって怖い言うてるし、とりあえずノンとまあパーツ見てやめるみたいな、諦めるみたいな、とりあえずもう分からなすぎて諦めようとしたんですけど、なんとなくこう並べてたら、とりあえずノリでくっつけたらいけるんちゃうか、やってみようかってやったら、間違いながらも意外と組み立てられたんですよ。プールいけるやん、2年前でも意外と綺麗やな。そっから組み立てて汗だくっすよ。俺もノンも汗だくで組み立てて、子供はさプール入ってキャーって楽しいで終わるけど、夏のプールの膨らましもそうだし組み立てもそうやけど、親が大変だよね。子供の笑顔のために頑張れるけどさ、とりあえず一回出せばあとはなんとか一夏置いとけばいいやぐらいな感覚出したけど、サウナ入らんかったらよかったなぐらい汗かいたよね。サウナでかく汗より、組み立ててるこの自分の汗の方が誰かのためにっていう感じでいい汗かけましたね。それも夫婦ともに。組み立てる途中にノンが動画を回し始めたから、多分辻チャンネルでも映るとは思いますけど、家族のために夫婦でやるっていう作業がすごい好きだから、いい時間を過ごせましたね。そっから水を溜め始めて、
辻チャンネルスタッフのいっちゃんが手伝いに来てくれて、3人になるともうめちゃくちゃはかどったから、ババババババってきて、水も溜め始めたから、コアも水が少ない方がさ慣れやすいから、水ちょっと溜まったらコア入れて、でみんなで水かけ合いながら音楽流しながら、とうちのプール開き始まりました、杉浦家の夏開幕ですみたいな感じで、今日はプール開きをしてきました。前やったらね、そのプール始まったら一緒に最後までいたかったけど、京都があったんで水が溜まった時ぐらいにもう行ってくるわって言ったけど、 2,3 時間の組み立てからのプールの時間、すごくいい時間を過ごさせていただきました。そっからね、もう新幹線の中でも電話かかってきて、水質管理で使う塩素どことか、塩素何個入れるみたいな話を飲んどしながらずっとプールのこと話してたけど、意外とね、あのプールって毎回水変えたらえらい金額いくじゃないですか。だからやっぱりこう必須でね、塩素をうちは使ってるんですけど、細かいとこ分かんないですけど、うちは何年も何年も塩素をポンって投げてると、10日間は楽勝で水がきれいですね。プールの水質管理どうしてますかとか毎年来てるんですけど、うちはもう塩素を1個ポン、汚れたなって時は2個ポンって投げとけば、あとはもうかき混ぜとけば、次の日昨日使った水ですか、新品の水じゃないですかぐらい綺麗になります。塩素の溶けきれないカスとかは網で救ってますけど、10日間なんだったら1ヶ月使えんじゃねえかぐらいな気持ちのレベルで、水質管理めちゃくちゃいいですよ。だいたいやっぱこう大きいプールとかさ、みんなやっぱ塩素を入れ て水質管理してる、もちろん浄化もしてると思うんですけど、昔からねやっぱ学校のプールとか塩素の匂いするけど、塩素臭くならない程度に塩素を入れる、そうするとまあ目開いても痛くならないし、細かい量っていうのは僕も分かんないですけども、ある程度それで水質管理が保ってますね。あとはまあ浄化装置も一応ついてますけど、ほとんどでも塩素の力がでかいかな。今年も何回家でプール入るんでしょうか。今日はね、本当にあのプロデューサーさんとご飯って前から決まってたんで、食事会行ったんですけど、中華って聞いてたのよ、チャーハンとかエビチリとかいうイメージで行ってたら、グルメ系のプロデューサーなのですごい店知ってて、カウンターの、カウンターに座ってなんかお寿司屋さんみたいな感じ、そこでもうシェフが中華の料理に鍋振ったりとかして、いろんな料理出てきたんですけど、クオリティが洗練された中華みたいな、何食べたっけなって刺身にもいろんなナッツとかいろんなものをあえた、醤油の刺身じゃないなんか中華のタレで食べさせてくれるやつとか、サラダなんだけども、一品一品十何品の野菜が一個一個調理の仕方が違うものが合わさったりとか、北京ダックじゃなくて北京和牛、黒毛和牛の北京ダックと短角牛の北京ダックみたいな、こんな料理あるんすかみたいな、しびれましたね。本当に中華のがっつりじゃない真逆の方向の、だから京料理みたいな、和食もね、いろんな丼、親子丼とかもあれば、懐石もあるじゃないですか。どっちかというともう懐石寄りな中華をいただきました。その中で、100年前の麻婆豆腐ご飯みたいなのがあって、麻婆豆腐の原点の味みたいなのを食べさせてもらって、京都の料理はクオリティ高いよね。京都イコール和食ってイメージあるけど、和洋中イタリアン、フレンチも何をとってもやっぱり、僕も外食京都来ても3ヶ月に1回2回しかしないですけど、それでも行くたびに、はぁ、京都すげえみたいな、すごい感銘を受けるんで、さすが京都だなっていうのは実感してます。もちろん僕も天下一品とかね、餃子の王将とかも行きますけど、京都で食べるとなんか味違う気すんでんな。京都で食べる天下一品うまってなるから、格式が高いレストランもうわーっとはなるけど、パッと入った天一めっちゃうまいやん、まあ、雰囲気もあんのかな。晩ご飯も結構買い込んで食べることもあるけど、ちょっとラーメン屋に入ってからここのホテル入ることもあるから、もう結構ラーメン好きなんで、京都のラーメンレベルも高いなって感動しております。でもどんだけ外でご飯食べても、どんだけお酒いただいても、ホテルの部屋で締めでこれをやるっていうのは俺変わらないですね。今は動画撮ってますけども、大体もうあの iPad でね、今日も持ってきてます。コアが絶対パパ持って行ってって言っても iPad と、これを空とコアと繋いで寝る寸前まで遊んでから、今の時代便利ですよね。僕のアカウントでログインしたら、ネットの中で子供たちのアカウントと会えて一緒にゲームできるっていうね、そういう時代ですから、ずっとこうテレビ電話しながら喋りながらこうゲームするっていうのが俺の日課というか毎週のルーティンなんですよね。やろっかなと思って、さっきのんに電話したら、たくんお疲れっつって、何してんのって、今トランプしてるからって、じゃあね、え、切られた、だってトランプしてるそうです、杉浦家。何のトランプなんかな。そっちゃんがトランプがめっちゃ好きで、スピードとかさ、神経衰弱の記憶力、そっちゃんむちゃくちゃいいから、俺買ったことないもんな。
そういうのでやっぱりトランプに多分今すげえだけになってることでしょ。だからもうね、俺もあと1時間もしたら寝るから使う機会ないのかな。あんまりね遅くまでもはや寝てるな。もう寝る準備っていうか寝る時間なんで、もう iPad 終了です。トランプしながら寝るパターンだったんでしょうね。確かに俺がご飯行ってたから、ちょっといつもだったら8時ぐらいからやるんですけど、俺が悪いなこれはな。明日帰ったらいっぱい遊びたいと思います。明日は生放送をして KBS 京都でサニータイムっていう番組やってますけど、10時半から生放送して12時前に終わって、1時前の新幹線にはもう乗って、家には4時前には着くか。全然京都を満喫してないですよ。ある意味贅沢なんですけどね。毎週京都来てるからちょっと観光したりとか、ランチで京都グルメ食べて帰ろうかなと思うんすよ。お一人やん。スタッフさんとたまにご飯行くときはねあるんすけど、そんなん何ヶ月に1回やん。毎回なんかこう一人で京都グルメにフラッと入って、それもありやと思うんですけど、京都グルメを一人で食べることによって家に帰る時間遅れるやん。ランチしました、行って帰って食べてで1時間半ぐらいかかるやん、なんやかんやで。現場からお店行って新幹線の駅まで、それを逆算すると家に着くのが6時とかなんだよ。そしたら俺がランチをしたことによって夕方子供たちと遊ぶ時間がなくなって、なんなら晩ご飯の時間帯になってまうやん。俺ランチしてからすぐ晩ご飯の時間帯に帰って、なんか違うなと思って、だったらなるべく早く帰ってのんと何食べるとかいう話した方が楽しいから、一緒にご飯も作れるしさ。だから京都に毎週通ってるのをちょっともったいないけども、自分一人で楽しむんやったら家帰りたいなっていうのが強いな。家族で京都来たらもう帰らんけどね絶対そんなすぐ帰るのももったいないから。僕新幹線でいつも行きますけど、駅の人の7割ぐらい外国の方なんですよ。そんだけもうインバウンドの時代やから、世界中から観光を目指して京都にわざわざ来てんのに、俺パッと来てパッと帰るってある意味贅沢やな。ありがたいことですよ、京都でお仕事があるというのは。あーいい感じに、もうあんまりいっぱいもう飲まれへんな。明日も生放送やしな。ちょうどね、せいやが学校の修学旅行じゃないですけど、2泊3日の校外学習みたいなあったんで、ちょうどせいやが行った日が、これも地方ロケで会えなくて、せいやが今日帰ってくるんですよ。もう今帰ってるでしょうけど、せいやと入れ違いで京都に行っちゃったから、5日間ぐらいせいやと会ってないから、若干寂しいですね。子供たちからしたら、うーパパくらいの感じやと思うけど、親からしたらやっぱり子供と数日間会えないっていうのは寂しいからな。明日帰って土産話をしてくれるのを楽しみにしております。なんだったらお土産も期待しながら、お土産買ってくるかな。そっちゃんが前に修学旅行行った時にはお泊まり教室か、パパとママに長生きのキーホルダー買ってきてくれて、はい、お父さんいつまでも長生きしてねって声もつけましたよ。空ってこういうとこいいよね。ちゃんと親との心の距離を保つというか、優しさがにじみております。せいは何買ってくるかな、お菓子買ってくるかな。なんだったら山の方行ったからキノコ探してるかな。なんやかんや夫婦でいつも話してる時はよくのんといつも喋るんですけど、子供の会話がやっぱ一番多いっすね。俺ら仕事の話あんまりね深くしないから、夫婦共演の話とかやったらね お互いの共通のことがわかるから盛り上がったりするけど、それぞれで俺の仕事は俺の仕事の世界、のんはのんの仕事の世界で、それぞれのねやっぱこう関わってる人たちが違うから、それに対して一緒に話しても誰のことやろ知らんなみたいなことになるから、お互いのなんかこう仕事の話はそんなしないですね。今年の夏も何回船出せるかな。家族の旅行も今年はちょっといろんなとこに行ってみようかなっていう予定を入れてあるんですけど、今日家でプールもやったように、家でプールも楽しむ日もあれば、外のねでっかいプール、でっかいプール、俺酔っ払ってんな、でっかいプールももちろん入りに行くでしょうし、海水浴も行くやつから、家族で太陽号の船を出したいんだよな。ちょっと近々お仕事絡めてですけども、太陽号でマグロチャレンジしていきたいと思います。キハダマグロね、ちょうど来週行くんですよ。釣れたら持って帰って、それを動画にしてタワーチャンネルで出して、釣った魚はドンにプレゼントして、辻チャンネルでマグロをさばくみたいな。どんな料理なんだよ。刺身はもちろんやろうけど、キハダマグロやったらワンチャンオリーブオイルで煮てツナ作ってもいいよね。大量にツナで瓶詰めにして置いてたら保存効くから。早く釣りたいな。
日々なんかいろんなことがもう怒涛のように流れるから、同じような仕事がさ、レギュラー番組はもちろんね、定期的にこういう日だなっていうのもあるけど、決まった仕事がまないからさ、毎日頭を切り替えていってると、あっという間に1週間2週間1ヶ月過ぎていくからさ、子供たちも成長もしかりやし、7月はもうちょっと頑張って、8月はちょいちょい本当に家族との旅行プラス時間を大事にしようかなと思っております。マジで、軽く酔っ払ってきたんで寝る準備したいと思います。さっきちょっとあれ知ってる？ドラゴンハイボール、中華のお店に行ったって言ったじゃないですか。そこで紹興酒を飲んだんですよね。紹興酒の炭酸割りって知ってますって言われて、ドラゴンハイボールって言うんですよみたいな。中国のお酒のハイボールやからドラゴンのハイボールなんやみたいな。それをね3杯ぐらい飲んだら結構ふわっときて、さっき冷めてたんですけど缶チューハイ飲んだらまたその酔いが復活してきました。ドラゴンハイボールにレモンサワーにこれぐらいにしとかないと明日の仕事に支障が出ますので、そろそろ寝たいと思います。あとはノンと電話してお休みタイムになりたいと思います。急に回ってくるからびっくりした。というわけで京都に来たらちょっと動画を回してみようと思って近況報告をさせてもらいました。それではまた京都でわっとまた回そうかなと思ったら動画回させてください。下が回っておりません。お付き合いありがとうございました。またね、おやすみなさい。バイバイ。